何してるんですか？なんか寝てたらさ、中めっちゃ狭いね。その時天井がこの辺にあってさ。その時撮ってますから。え？寝てんのかなこれ。こうポールがあるじゃないですか、こうなってました。そうそう、それでなんか狭いなと思って外出てきたらむちゃくちゃ崩壊してるから、あれ暑いとか寒いとかで起きたんじゃなくて狭いで起きたんですか？狭いで起きた。そう、まさに。あんまなかなか体験する起き方じゃないですね。ねえ、ほんまに干潮なんでちょっと散歩しに行こうかなと。ね、気持ちいいですね。いいですね。ね、いいわ。あと朝から散歩っていうのもまたいいですよね。山さん昨日とか記憶あるんですか？あるよ。生配信したからね。マジで？まあ、顔しか映ってないけど、スープしたけど。すごっ。あの後また純一さん酔っ払って俺のテント来て飲んで。多分純一さんそれ覚えてないと思いますよ。純一さんも寝て、さらにはい。椅子を浜辺に持って。ああ、なんか置いてありましたね、朝ね。そう。うわ、僕全然覚えてない。純一さんのところに飲んでて途中でも記憶ないですね。いや、明日はもう多分相当飲んでたよ。あ、そうなんですね。明日はベロベロになるの珍しい。ああ、まあまあまあ珍しいですね。音楽聴き大会やってん。ああ、山さんのスピーカーでね。だいぶ長時間やったよ。いや、でも怪しい。本当に怪しい。いや、もうね、うん。カニの会が始まった時からね、うんうん、みんな言動が怪しくて、はい。俺だけ冷静やったと思う。誰かに指摘して、山本さん酔ってないって。すげえな、山本さん。だいぶみんな転んだりさ、引っかかったりさ、あのテント崩したのさ、撮ってたやろうけど、はい、あなたも加担してるからね。何回も紐に引っかかったりさ、あ、明日はもう明日はでギリギリでおおとか。あ、そうなんだ。覚えてない？純一さんがナイフ持った瞬間に明日は酒2回こぼしたのして。あ、それはそれは覚えてる。それは覚えてる。ナイフ先っちょで2回パターンで出して、はい、それがいじけるっていう。覚えてる覚えてる。でもその明日は今度テント引っかかった。もうむちゃくちゃだ。あ、靴に変えてよかった。すごくない？これすごい。これ俺もずっと今回してます。うわー、この太陽とこの水の反射と、うわー、いいな。帰りオンラインサロン配信になる。いいですよ。昨日やろうかっていう話もしてたんですけあ、それ聞こえてた。ど。うわ、すごっ。これ今しか行けないよ。あ、はい。うわー、なんだろうな。めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗やな。なんか光ってる。これ綺麗。ここれは、ぐらい夕日がまた見れるといいけはい。これはいい散歩だな。ど、風もちょうどいい、はい。やっぱあそこすごい風ないですね。ね。来た。しかもデカめのでかい。船じゃ来れんね。これ来れないですね。あ、でもやっぱ風はありますね、ちょっとね。向こう。ああ、いい散歩。あっち行かないです。ここまでかな。
うわいいね。うわいいな。うわ朝9時半、私は何をするかと申しますと、朝9時半と言ったらこちらビール。ビールを持ってビールを持って訪れたお宅は大和家です。おはようございます。おはようございます。乾杯。ざっす。9時半。この油。油、あ、早期。ああ、これで、ああ、ラードにしよう。これを取っとく入れ物がいるな。すげえな。この油を使いたい。チャーハンとかうまそうっすうね。わーいいね。卵誰か持ってる？あ、卵持ってますよ。マジで。はい。チャーハン作ろうかな。あ、しかも早期の肉でチャーハンでもいいんかな。ああ、いいですね。でもいいですし、ニンニクもありますし、僕。あ、俺もある。あ、で、ニンニクチャーハン、ガーリックチャーハン。これを早期入れに変えるか。そうなるとパスタをもう直置きしないあ、袋ありますよ、僕。と。あ、俺もね、この安定性が欲しくない？このジップ。はこれは紙に包むかい。すごい、棚だよ、棚。倉庫。家より立派な棚。これも。ある。うん。この辺全部砂浜だからあっち側の方がいいかもしれないですね。先端ね、うん。釣りね。あおー。あれあれ悪い顔してるけど、なんか別にくださいっていう顔してるやろ。何がいる？山さんに卵を2個あげました。ニンニクソース、カレー、ひき肉で、あとトマトとレタスで、いや贅沢っすよね、本当に。
うわうまそう。あ、諏訪も今タコライス作ってんの？美味しい。前ぐらい2時ぐらい。炊きすぎたかな。これだ。わあめちゃくちゃうまい。カレー。
うん。バリバリうまいです。ああうまそう。うん。2食。うわー、ソースもうまい。うん。うわこれめちゃくちゃいい感じ。あれもう迫ってきてるね。なんかこういってる感じがします。こう、めちゃくちゃ雨雲っぽいですよね。違うのかなあれ。新品のルアー。沖縄っぽい魚の色だなと思ってね、買ってきました。この海岸でいうと端っこぐらい。うわ、美しいな。
関係ない人が12年あ、3月ぐらいに一緒にキャンプ行きましょうかっていう話してるんですけど。キャンプ場の中にちっちゃい動物園と、あとアスレチックがあって、あとアスレチックがあって、そこみんなで行こうや。いや行きたいよそら。ね。で車で5分ぐらいのところに大きいお風呂もあるから。バンガローもあるし。バンガローあるんやったらいいよな。ね。そうそう。でもテント泊させてるよ。うちももうどっちでもいいですけど。でもテント泊デビューさせた。した8月にした。あ、ほんま。まだ全然塩漬けして1日しか経ってないですけど、それでもだいぶ水分出ていい感じになってます。早期の私、あちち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 ちあちちちちち。よいしょ。レモンの下り終わったら急になんか上からだな。なんだそれ。はいでよ。じゃあいただきます。のありますよ。まだ食ってください。ミイラ？石見バイ。石見バイ。肝がこうくっつけ。うまいな。肝も結構取れるの。美味しいね。ねえいいね。これ火入れるとトロトロになるんですよ。へえ。釣りて。俺釣れないのが嫌で釣りしてないから。どういう理論なんですか。釣り好きじゃない。うわ、うまいね。いけそう。11の焚き火なかったら終わってた。寒くて。寒くて。これいい？はい。これでもこれ全部乗る？乗らんと思うな。これぐらいやろ。一旦。そんなもんかね。あ、いいね。いい音。めっちゃうまいな。美味しいね。うまい。これ
酒進むやつだ。うわー、柚子胡椒バカほど入れたからね。うん。うわ、いいね。フランベ。もう2個目いっていい？もう置く場所がない。味。ここ置きますか。